多謝。大家有咩問題可以或者呢個時候發問啦，我哋有工作員係遞咪俾各位嘅嚇。Hey, you all very happy. Come on. 呢位女士嘅，呢位女士，有冇睇到呢位女士？Come on. 喂，整啲啊喂。最近日本語で監督さんは対応に行った感じなんですね。同じテーマだと思います。難病をかかった主人公どういうかったどうやってまたこんな似たようなテーマを映像を撮ったのですか？で、もう一つ質問したい佐藤さん。この体あたりの演技がとても感動しました。前も2人で大変素晴らしい演技だったんですけど、今回は全てを自分自身でやった口音咁第一個問題咧就俾導演嘅，咁咧就同佢之前嗰部作品太陽之歌一樣啦，咁都係個主角咧係有一啲好特別嘅重病啦。咁今次咁啱個主角又係一樣啦。咁係咪點解會揀呢種題材啦？咁第二個問題咧就係問翻演員男主角嘅佐藤先生嘅。咁今次咧佢好多動作咧都係佢自己親自演出咁樣嘅。咁就問翻嗰個經。One for the director is in previous film is also about having got some sickness and also on the second question the dress rehearsal and there's a lot of the action scenes too. So did you kind of how to kind of get hold of the action scenes? はい。最後がですね、XP という病気を扱ってたんですけど、今回高次脳機能障害という記憶障害を扱って映画を撮りに作りましたが、実は偶然だったんですよね。あえてそういうテーマを選んでいるというわけではなく、僕も実は今回人から言われて初めて気がついてくれて、今回も障害を持った主人公ということだったんですけども、本当にたまたま偶然そういうテーマになってしまっただけで、ただ僕自身が、思うのはなんかこう逆境に立ち向かっている人間っていうのにすごく惹かれるところがあるので、今回の五十嵐君はやっぱり当たり前のことで嫌いっていう障害を持ってますし、前回のサイモンもそういうシーンでしたし、もしかしたら次回は本当に病気への障害でもなく、なんかこう国家権力に立ち向かっている人とか、そういう逆境の人間っていうのがすごく惹かれるテーマなので、そういうふうに潜在的にそういうふうに今回もたまたま選んでしまったっていうのはあるかもしれないですね。咁其實今次咧今次套戲又係嗰個主角又係有患有重病啦，都幾似之前嗰部作品啦。其實咧都好偶居，即係好偶然嘅，唔係去特登去揾呢啲咁嘅即係有病嘅角色。咁其實佢都係人哋問佢咧，佢先發現原來係喎，兩個主角都係有重病喎，佢自己先發現咯。咁其實佢自己想拍嘅嘢咧，就係主要佢自己想做嘅嘢咧，都係想拍一啲人啦，喺一個逆境裏邊咧，點樣去重生啦，點樣去揾翻佢希望嘅。咁所以佢今次其實嗰兩個電影嘅設定咧，都係其實更重要嗰個主題咧，就係人喺一啲逆境裏邊點可以突破自己啦，點樣唔可以放棄啦，點樣去重生啦，即係揾到個希望嘅。咁佢自己都希望自己下一部嘅電影咧，未必會有呢啲患重病嘅人，不過都個主題都係一樣，係我喺逆境裏邊都係挑戰自己咁。Actually, the themes, the two similar themes are like hands, and actually he presumably wants to make a film about how people kind of struggle and being born again in adverse situations and how to kind of never give up hope. Yes. 咁佢全部都係自己做嘅啫。Thank you.